ご利用ありがとうございます。北北線、犀潟行きワンマン列車です。石打、大沢、上越国際スキー場前には止まりませんのでご注意ください。お客様にお願いいたします。車内にはトイレがありません。駅のトイレをご利用ください。発車までしばらくお待ちください。